狼殿、調べの物資お願いし、では。物資と、あいにくとまともじゃないんでな。竜がいごときで死にはせん。一身の病、やはり重いようじゃ。うん、たとえ源一郎が俺ど、芦名の国長くはなさそうだの。してもう一つの任は、城の蛇谷の側が黒笠で騒がしいようじゃ。ならば次はそちらよ。だが最新にな、黒笠の無事な生中にはやれぬぞ。おう、ネズミを飼ったようじゃな。おう、やはりお主には人斬りの才がある。よし、褒美じゃ、取っておけ。これは芦名流じゃ。流派と言うても堅苦しい決まり事などない。ただ戦に勝つ、その一時を市場とする剣よ。ネズミ狩りに何よりお主の戦に役立てるがいい。
戦に使うつもりかの。ああ、だが仕方なかろうて。アシナは今や存亡の危機、なりふりなど構っておれぬでな。じゃが、ええ、ちゃんとせえ、ちゃんと。そんな風では巻き込まれちまうぞ。一度起これば敵味方の別などなかろうてな。
まだ生きておるぞ。ありがたいや、ありがたいや。何を拝んでいる？はい、お前さん、仙宝寺を知らんのかい？金剛山の仙宝寺、尊いお方がそこにおわす。さあ、お前さんも拝んでみ。ありがたいや、ありがたいや。太郎兵に鎧を着せたそうじゃな。うん、あやつめぐずりおってな、まったく難儀な仕事じゃった。だがその甲斐はあったのではないか。あの巨体と攻撃に加え、今や刃も通さぬのじゃからな。まあその通りじゃな。無理くり着せているからの、何かあれば鎧はすぐに剥がれちまうさ。ご供養、こんちせがれとさ。死者いずこ。九郎様、刻限ですね、エマ殿。分かっています。源一郎殿がお待ちなのでしょう。天守の上階に戻ります。狼よ、あの時吹いてくれた葦の羽笛じゃ。
こたびはそなたが音を頼りにきっと参れ。皆の衆、分かっておるな。来るべきは芦名存亡の戦。一心様、そして芦名の民のために命を捨てて参ろうぞ。我らこそ芦名、不当の芦名衆よ。おお、芦名のために。旦那、この城の侍じゃないみたいだな。忍び、それもかなりの手だれと見た。おう。やっぱりか。だったらよ、この辺りの侍どもを黙らせちゃくれねえかい。ちと下手こいちまってな、しつこく追われて参ってるんだ。まったく、芦名の真面目侍どもめ、俺なんか追っかけてる場合じゃないだろうによ。Ugh!
んな相当の手だれなんだな。助かったぜ。約束の礼だ。受け取ってくんな。じゃあな旦那、縁があればまた会おうぜ。